早いものねと心が囁いた。言われてみれば早かった。また昨日と同じ今日過ごしたそんなことばっか繰り返してた。憧れ理想とたまに喧嘩をした。どうしても仲良くなれなかった。青さのかけらが行き交うがやっぱり摘み取ることはできなかった。